ズミビビッとどうしよう。ちょっと待って、どうやって入ったの？どうしよう。ね、サバイバルとかだったらこういうの罠で仕掛けて取ってね、丸焼きにして食べるんでしょうけど、まあ、彼にとってはラッキーなことに全く飢えてはいませんので逃がそうと思うんですが、ちょっとカメラに映したいんだよな。ちょっと逃がしてあげたらお顔だけ撮らして。私を食べるんでしょうかみたいな顔してる。何ネズミだろう。ネズミだよね。ネズミですね。手が大きい。よし。どうやって入ってきたの？マジでそれ知りたい。逃がしてもらってて。はい。どこに逃がそう。山の方だろうな。いやね。バイバイ。あれ、海の方行った。可愛かった。ただめちゃくちゃ怖かった。ハブとかじゃなくてよかった。
ああ、2箇所に貼るとだいぶ強いですよ。なるほどね。全然変わりますよ。結構風吹いてるもんね今ね。はうわ、ほんとだ。2箇所やるか。い。面倒ですけど。めんどい。いただきます。うまい。
ホイルに何包んだんだよ。じゃがいも。そこにイカが入りたかったな。いいかな。そうなんだよ。俺もアルミホイル持ってきてる。風なきゃな。イカとじゃがいもなんか最高だよな。最高。塩辛な。バター入れてよ。最高よ。うめえ。